本日司会を担当させていただきます、県の広報委員副委員長の後藤と申します。よろしくお願いいたします。それでは広報委員会を代表しまして、黒沢委員長に代わりまして、小室元委員長、現副委員長、よろしくお願いいたします。おはようございます。今日は JR が止まってたり、またこうした天候の中、お集まりいただきまして、大変ありがとうございます。広報委員会、県連の広報委員会ですが、こうした拡大のセミナーを開催するのは初めてでございまして、今日は広報についていろいろなお話いただくんだと思いますが、皆さん大いに勉強していただければと思います。日本連盟とか県連盟でプラス5マイナス0、あるいは県連盟で来年をプラス1マイナス0というような事業目標に掲げておりますけれど、今現在皆さんご存知のようにプラスというのは非常に厳しい状況でありまして、ましてやマイナス0、これを維持するのも困難な状況になっております。そうした中、一つでも何らかの意味で候補というのが役に立てればいいかな、そういう期待をしておりまして、今日またそういった期待を皆さんお持ちになって勉強していただければ幸いと思います。講師の先生におかれましては、すみません、お忙しいところ、大変ありがとうございます。というわけで、今日は皆さん、4時までですが、よろしくお願いします。ありがとうございました。それでは講師を紹介したいと思います。結婚式のプロフィール風に講師の金子義久様、三郷市秘書校長広報室、校長室に勤務されています。元三郷4団のローバーで指導者であります。金子さんは小学校1年生の時からお兄様と共に埼玉県三郷第4弾のカブスカートに参加したことをきっかけに、中学生で、新潟県無名校で開催された第10回の日本ジャンボリーから高校生で、滋賀県相場野で開催された第3回日本ベンチャーに参加されたそうです。20歳の時には、東部南地区、当時なんですけれども、派遣隊副隊長として、米軍横田基地で開催された日米フレンドシップパトローリング経験、群馬県相馬ヶ原で開催された第4回関東ジャンボリーにも指導者として参加されています。その後スカート活動とはしばらく離れていましたが、この間にも埼玉県主催のマリンセミナー等で活躍するとともに、三郷市青少年相談員から埼玉県青少年相談員協議会役員、青少年育成のためのキャンプ活動などを行う民間団体である野外活動研究情報センタースタッフなどを歴任されております。常に青少年活動、野外活動の現場で活躍していた方です。今年3月、前橋市赤城少年自然の家で野外活動研究情報センターが主催するワンパクスのキャンプが開催されるんですが、そこではキャンプディレクターとしてキャンプのすべてを指揮することが決まっているそうです。本部である三郷市役所では入庁後情報管理課で7年間からシステム管理を担当されたそうです。平成18年度からは広報広聴課で市広報誌の編集、ホームページの管理、校長業務などを担当しているそうです。現在はブレイングマネージャーである主査として部下に広報誌の編集、ホームページなどの管理について指導する立場にあるそうです。ということで、じゃあ今日は広報誌の作り、写真からレイアウトまでと